何かを組ませてしまうなんて神様も意地悪ですわね。僕とさとこの愛で優勝は楽々いただきなのですよ。みっぱみか、さとこ、待っていましたのです。早速ですが、鏡を返してもらいますのですよ。なんでまた私が？早速現れましたわね。せっかくのご登場で申し訳ございませんけれど、ここで叩き潰させていただきますわ。ピンパーン。羽生、無駄なことはやめて、おとなしく帰った方がいいのです。お兄ちゃん、二人ともああ言っているけど。ダメなのです。しっかりしてください。夏美、あなたはお社様の新しい巫女なのですよ。世界平和のためにもあなたが頑張らないといけないのです。ああ、そうだったんだ。うん、そうだね。ごめんなさい、二人とも。世界平和のためだから、力ずくでも二人を止めてみせるよ。望むところなのです。みー。お料理の時間ですわね。知恵がお怒りモードでやってきましたのです。
あら、本当ですわ。これはまずいですわね。王女さん、フルデさん、あなたたちと来たら、まったく。誰かが怪我をしたら、一体どうするんですか。まったくですよ。すべすべなお肌の君たちに、万が一のことがあったらどうするつもりなんですか。あの、入江先生、何をおっしゃっているんですか。先生、ここは私にお任せください。すべすべお肌をきっと守ってみせます。そして、そして何ですか。たった暁にはさとこちゃんとリカさんにメイド服を着ていただきます。ああ、栄光のメイド万歳。やっぱり本性を表しましたわね。ということは監督も優勝狙いってことですわね。仕方がないのです、さとこ。2人と戦いましょうなのです。よろしいでしょう。この入江恭介、欲しいもののためなら骨の髄まで本気になれる男。いざいざいざ。ちょっと入江先生。お料理の時間ですわね。ところで、私たち全国のメイドファンを敵に回しておりませんかしら。それよりも明日の学校の方が心配なのです。北条さん、リカさん、どうもこんにちは。まあ、大石さん、私たちに何か用ですか。警察に通報があった。君たちが暴れたせいで牛や馬が怯えてしまってたくさん逃げ出したっていうんだ。そういうわけなんですね。まあ、そういうことでしたら謝って差し上げないこともありませんわね。ところで、なんでそんなに暴れ回っているんですかね。ちょっと私に訳を話してもらえませんか。悪いようにはしないつもりですよ。
でも本当なのですか？牛さんや馬さんが逃げたところなんて僕は見ていないのです。大石、本当は鏡のことを聞きたいのではないのですか？ほほー、いきなり鏡のことをお聞きしてくるとは。一体何を企んでいるんですか？ミパー、カタルに落ちたとはこのことなのです。そうですわ。企むなんて言葉は鏡の正体をご存知でなければ出てきませんもの。おやおや、バレてしまいました。大井さん、どういうことですか？だったらもはやここは実力行使で、腕ずくでも鏡をこちらに渡していただきますよ。望むところですわ。お料理の時間ですわね。通らないな。まだまだ出来上がるぞ。OK します。快速第3章ですわ。快速第3章ですわ。継承です。ご心配なく。そいつは通らないな。こんなのにそれではよろしくお願いします。これくらい平気平気。これは次はこうはいきません。今度は頑張るのです。それではお楽しみ。
ここで二人と出くわすなんて、なんだか嫌な予感なのですよ。うん、あのね、レナね、鏡の力を使って怪異帝国を建国したいんだ。どうかな、すごいかな、かなってことらしいんだ。それを建国すると平和な世の中になるらしくてさ、まあなんか面白そうだし、俺も協力しようかなってさ。そうなんだよ、怪異二人をお持ち帰って平和な世の中にするんだよ。でもって、今夜はいっぱい頬ずりスリスリするんだよ。ワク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 。鏡も大切ですけど、自分の身も大切なのです。僕たち全力で戦わないと身の危険をいっぱい感じますのです。ですわね、今まで以上に全力で戦わなくてはいけないようですわ。それじゃあレナさんとケイチさん、参りましてよ。お料理の時間ですわね。海賊第30回魔物ぶっ飛べ。海賊第30回ぶっ飛べ。海賊第30回海賊第30回ましたわね。こんな見た目は実に楽しいのです。それじゃお楽しみ遊ばせる魔物。無理だね。ニーニーなんですのね。そうですよ、正真正銘あなたのお兄さんのサトシ君です。僕だよ、サトシだよ。ですね。さとこ、
大丈夫なのですか？ここはちょっと退散するのです。まともにはそれがいいですよ、さとこ、リカちゃん。さっさと鏡を諦めて。いいえ、私は諦めたりしませんわ。こうなったらニーニーといえどもきっちりと勝たせていただきます。やだね、さとこったらもう仕方ないですね私の恋路を邪魔する者は完全に排除します。そうは回りませんわ。いいえ、鏡は私のもの。サトシ君はもうどこへも行かせません。お料理の時間ですわね。おい、さとこちゃん、それにリカちゃんもどうやら君たち以外はみんなやられちゃったみたいだね。そういう富武さんと高野さんこそ私たちの最後の敵ってことですよね。なんとなく予想通りなのです。高野に付き合ってここまで勝ち上がるなんて富武も人がいいのですよ。言ってくれるな、リカちゃんは。僕は高野さんのためならたとえ火の中水の中。その思いが成就することを祈っているのですよ、ミパーン相変わらずと厳しいわね、リカちゃんは。まあ、いずれにせよ鏡は私たちがいただくわ。それはまだ気が早いのですよ。
僕たちはそう簡単にはやられませんのです。最強タッグなのですよ、ミパーン。あらあら、それは怖いわね。でもあなたたちに鏡を使うほどの願い事があるとも思えないのだけど。あそれは勝者にこそ許される特権なのですわ。願い事を叶えることよりも勝つことの方が私たちには重要なことなのでございましてよ。あら、なんてことを。その気になれば雛見沢の利権でも思いのままにできるのでしょう。そんなものを子供のおもちゃになんかできるわけないじゃない。ね、そうでしょ、次郎さん。次郎さんならきっと私のために手に入れてきてくれるわよね。私、あなたのこと信じてるもの。もちろんだよ、高野さん。僕はね、君の信頼を裏切ったりするような男じゃない。ああ、私嬉しい。そうだ、もし優勝商品を手に入れた暁には、暁にはあなたに禁止区域への写真を許可してあげるわ。私のね。え、それは本当かい、高野さん。ええ、もちろんよ。約束してあげる。これはいけないのです。こんな人たちに鏡を渡したら、きっとこの世の終わりに違いありませんわ。ここは雛見沢の未来のために立ち上がるのです。ええ、こんな欲深な人たちは野放しにはできませんわ。お料理の時間ですわね。こんなの平気です。まだ大丈夫さ。あのくらいならまだいける。快速！
見事に私たちの勝利。これで雛見沢の未来は安泰なのです。もちろんですわ。正義の力は最強の強欲よりも強しでございますわね。あはははは。コテンパンにやられたな。こんなに強いなんて思ってもみなかった。夢にまで見た雛見沢の利権が悔しい悔しい。人生なんてそんなもんだよ高野さん。利権なんてどす黒いものはもう忘れよう。ね。そういえば富武、一つ聞いてもいいですか。なんだいリカちゃん。利権利権ってさっきから言っていますが、利権って何なのです。ね、利権の意味も分からずに戦ってたのかい。リカったら、きっとお土産や名物品のことでございますわよ。おいしいお菓子とかだったら最高でございますわね。がっ、くし。帰りましょう高野さん。僕らに明日はないようです。覚えてらっしゃーい。みー、それにしても利権というお菓子は一度食べてみたかったのです。もうリカったらやっと優勝したというのに。ニパー、だって富武と高野があんなに必死に食べたいというのですよ。きっと美味しいに違いないのです。だからお菓子じゃないっての。利権っていうのは。高野さん、もうその話はいいから、さ、帰ろう。これだけは言わせて。これだけはもう。二人ともすまないね。僕らはもう退散するから。おおっははは、執念深い方たちですわね。ニパー、それだけ食べたかったものなのです。さすがの私もちょっと心がグラッときましたよ。でもやっぱり私はリカに願いを叶えてほしいですわ。願いよりもお菓子がいいのです。だからサトコ、リカったら花より団子、鏡よりも食い気なんですの。仕方ないのです。僕には無用の長物なのですから。鏡なんて。無用の長物ってリカ、あなた何をおっしゃってるの。これあなたも持ち帰る権利があるんですのよ。僕はいらないのです。サトコが持って行っていいのです。そんなのダメですわ。じゃんけんとかなんとかしてどちらのものか決めなくてはいけませんことよ。本当にいいのです。僕はもう十分楽しんだのです。だからサトコが願いを叶えればいいのです。さ、言うのです、サトコの願いを。だったら私の願いはただ一つ、いつまでもリカと一緒にいられますように。それだけですわ。サトコ、どうしましたのリカ。私何かひどいこと申し上げましたかしら。違いますのです。嬉しかったのですよ、サトコの気持ちが。リカ、サトコ、we'll be right back.